こんばんは、まやこです。今日は手作りの猫グッズ、首輪を花モチーフで作っていきたいと思います。細編みと鎖編みが2回、長編みが2回で、鎖編み、細編み、それでこの花ができていきますので、ちょっと倍速にして後ろに2個がいますので、そちらもちょっとご覧ください。で、毛糸はあの私はあの編み散らかしていて、何を作るでもなく100均とかあと手芸屋さんとかでゴロゴロ家に毛糸が転がっているので、気が向いた時に作っているんですが、これ簡単にかぎ針できやる人にはもうすぐできるとは思うんですけども、初心者の方でもできますね。輪を中心に輪をこういうふうに取ってもらって、毛糸玉の方はに近い糸の毛糸の方は小指と人差し指にかけるとやりやすいですね。で、輪のまず第一は細編み1回しますね。輪から糸を引き出して2つかかってるところで一気に引き出す、×のところですね。編み図がちょっと出してるんですけれども、倍速が2倍速から4倍速になってるので、ちょっと分かりにくいので、ゆっくりにあの編んでる状態をまた、あ、今からゆっくりやってるのが上に出てきますので、ちょっと分かりづらい方は上をご覧になられたら、一つの花びらの作り方を右上のワイプの中でやっております。今回お花なんですけども、あの首輪の部分を赤にしようと思ったので、グリーンの色が混ざった、もう一つ大きい方の画面ではもう花びらが一つ出来上がっちゃいましたけれども、ワイプの中ではゆっくり作っておりますね。輪の中のね、ちょっと持ちにくかったりとかして作りにくいと思うんですけども、一目立ち上がって輪に入れながらゆっくりゆっくりやってるので、上を見たらわかると思いますけどね。輪に針を入れてすくい出して、で、針に2つね、毛糸がかかってる状態でもう1回引き抜く、それが細編み1回分になります。で、そこから鎖編みを2つしていく。下ではあの花びらが出来上がって、最後の糸を輪から引き出して引っ張ると、あの花びらがこう重なり合って綺麗に花っぽく仕上がっていきます。ワイプの中は長編みをやってますね。長編みが引っ掛けて 2目を取って、その後もう1回引っ掛けて2目を引き抜くと長編みになりますね。大きい画面の方は花の真ん中の部分、それは白い毛糸を使って、お花の花びらを作った要領で、輪の周りに細編みをしていくだけです。細編みっていうのがあの×のところでやったように、輪に針を入れて引き出して2目になったところでもう1回引き出す。それもね、毛糸の、太さ
細い糸だったりすると多めに作った方がいいですけど、それも感覚で適当にやってます。でこれも終わったところは輪に引き出して、ふわっとね、真面目でね、ガチガチになってると硬い仕上がりになったり、毛糸って楽しいですよね。なんかゆったりしてる時はブワブワで大きく仕上がったりとかあるんで、なんか正式には習ったりしたことないので、自己流になりますのでご了承ください。中に突っ込んで、花にの真ん中にただ差し込んでるだけですね。で糸はちょっと長めに取っておいた方が、最後切りますけれどもね。で、首輪になる部分をまず鎖編み、鎖編みっていうのももう簡単ですよね。丸く中を引き出していっているだけです。で首周りは猫ちゃんの首に合わせて、ね、オーダーメイドで、ニコの首は細いのでいいかなと思って、この結局首がニャンスキーの方に、オスの方にねやってしまったので、ちょっときつかったかなとは思ったんですけれども、その首の長さに合わせて、鎖編みをして、でそこから長編みで編んでいきます。立ち上がり鎖3つ作って、3つ目の中に、あ、ワイプにもやってますね、3個で、で鍵針にかけて3つ目の根元のところに入れて、1目引っ掛けて出して、2目出して、もう1回引っ掛けて1目出す。で口で言うとあれなんですけど、映像を見てもらうとね。でかけて2個出す。それで1個出来上がります。それをもう単純にまっすぐ編んでいって、で長編みとそれが終わったら細編みで仕上げてますね。この長編みも何ですかね、2段にしたり、ちょっと幅広に1目に2列入れたりとかして、ケープみたいにしても可愛いかなとは思ったんですけども、私が普段猫の首輪をしていない後ろ頭がとっても好きで、可愛いですよね、後ろ頭の首輪のない、首輪をしてないので猫も嫌がるかなと思って、ケープとかそういったのじゃなくて、ちょっとした首輪で、これも作ろうと思ったのは、まあクリスマスが終わってしまったんですが、クリスマスイベントの時、お正月とか、ちょっと写真とかね、まあうちはそんなないですけども、まあちょっとした集まりとか人が来たりとかして写真を撮ることがあったら、ちょっと猫もおめかしをしてと思って、冬の、ね、写真撮影にいいかなと思って3匹分作ってみました。で最後まで、あ、今は細編みに入りましたね。長編みが終わった後は細編み、細編みは花のモチーフで作ったバッテンのところと同じ要領で、そのまま穴に通して引っ掛けて抜くだけです。それを一周ぐるっとやって、それから飾り編みでちょっとレースっぽくして、飾り編みもいらない人はつけなくてもいいし、それなりに仕上がります。で毛糸も今100均でいろんな色があるので、一段一段変えて、色を変えてやっていってもいいし、もうこういう手作りは無限大ですもんね。いろんなやり方があります。細編みをやってから飾り編みに、細編みやってますよね。
り編みをやってますね。すみません。飾り編みの場合は長編み、細編みって言って、で、あの3列目になりますね。それは、レースの大きさをお好きな分、私は4目ですかね、取って、立ち上がって、4目取って、細編みで、戻る、一目飛ばしてっていう感じになります。で、糸の始末は本当合わせて端の方から引き抜いて、まあ、適当に裏側に端をね編み込んでいってるだけです。正式なやり方があるのかもしれないですけど、簡単にできます。で、ちょうど継ぎ足した部分の継ぎ目の次っていうのが漢字が間違えて次回の字にしてたんですけど、継ぎ目って引き継ぐの継ぐっていう字でしたね。すいません。継ぎ目のところに花モチーフをくっつけて、で、これもお好きなところにいいんですけど、継ぎ目の方が継ぎ目がちょっとね汚くなってるところ、汚くっていうかなってるので、そこからいい感じで糸を引き出して、で、お花が大きいとね、ゴロンって取れると、またそれでね猫が遊んだりとかしてねになるので、結びつけてます。しっかりと、その時は花の中央の花芯の部分とお花の部分同士を結んで、で、結構短めに切って、それを中に入れて、はい、出来上がりました。茶色の首輪はなっちゃん、キジ猫に。で、これはちょっと女子っぽくなったんですけど、ニャンスキーに。赤の首輪はニコにと思って3匹分出来上がりました。こんな感じです。普段してないのでね、ちょっと嫌がる、そこまで嫌がってなかったですけれども、いかがでしょうか。冬の猫の手作りグッズ、皆さんもお試しください。ニャンスキーも固まってます。オスです。ニコちゃんはもう寝てました。最後までご視聴ありがとうございます。よかったらチャンネル登録もお願いします。さようなら。